はい、こんにちは。空気を充電して会社エアコレクトです。ちょっと感じました。春に向けて開業をお考えの方とか、そこのあなた、私たちはエアコン換気の設計から施工、メンテナンスまで一貫して行ってます。なのでもう最初の段階からですね、このレイアウトでどこにどんなエアコンがいるのか、そこからご相談いただきます。あとお店が始まってもですね、ちょっとごめん、壊れた、水が漏れるっていうね、周囲のお問い合わせなどもね、受け付けますので、末永いお付き合いを、できると思ってますし、それを願ってますということで、そういったね、一式ご相談いただければと思います。エアコレクトでした。